はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、安瀬でございます。白血病、闘病生活の気晴らしいね、病院から動画を配信していきます。でこの動画でね、僕みたいに白血病や癌になってしまったたくさんの患者さん、そしてそのご家族、お友達が元気になってもらいますように頑張っていきます。そして皆さん、この動画配信のきっかけにですね、ぜひ献血骨髄バンクにご協力ください。皆様の血液が必要です。日本全国世界中で YouTube を見ている皆様、どうぞよろしくお願いします。そしてね、この動画がね、よりたくさんの方に届きますように願っております。はい、ね、昨日は無事早い時間にアップロードに、ね、成功したんですけども、まあ、この午前中にね動画を撮って、昼は編集して、夕方にアップロードできるっていう風なこうサイクルをね撮っていくとね、なんかこう一日がスムーズにいくんでね、まあ、ね限られている時間を有効活用して頑張って いきます。はい、今日はね、まあ、先日お話ししたベッドのその向かいの迎えに来たね、新しいおじいちゃんの話なんですけどね、実はそのおじいちゃんね、なんといびきもすごかったんですよ。いやびっくりですね。いやほんまびっくりしますよ。もう何がびっくりで、そのおじいちゃんのいびきも、まあ、びっくりなんですけど、まあ、僕の寝てる位置もね問題なんですよね。僕が寝てるベッドの位置っていうのはね、廊下側の壁側なんですよ。でそのおじいちゃんは、ね、僕の向かいでしょ、でいびきでしょ、で忘れてはいけません、僕の隣のおっちゃんもいびきでしょ。だから僕はそのいびきと壁でこう八方塞がりになってるんですよね。でもそれに気づいた時にはもうほんまびっくりしましたね。でもまあ最強のいびきはやっぱ隣のおっちゃんなんでね、まあ誰にも負けてないんですよ、おっちゃんはね。そのまあ過去のそのね年末までの入院の時でもそこまですごい人はいなかったんでね。でね、その昨日の朝にね、そのおっちゃん挟んで向こう側の窓際の窓側のベッドにね入院してこられた患者さんがこう現れたことによってね、いやあの人何歳やったかな、何歳だったかな、わざわざね挨拶しに来てくれた礼儀正しい人でね、マスクはしてましたけど見た目年齢で言ったら僕と世代が一緒ぐらいやけど、まあ、3つぐらい4つぐらい年上かなっていう感じやったかな。まあいいや、まあ、その人が現れたことによってあることが起こったんです。何が起こったかと言いますとね、隣のおっちゃんのねいびきの回数がねちょっと減ったんですよ。いやそんなことってあります？病室のベッドが埋まった途端にいびきの回数が減るなんてね。というかまあ僕のねそのおっちゃんのいびきを確認できてた回数が減ってただけであって、まあ実際おっちゃんのいびきっていうのは回数は減ってないかもしれませんけどね。でもまあたびたび看護師さんとの会話の中で息が吸い込みにくいとか深呼吸できにくいとかって言うてるんですよね。今朝なんかやっぱこう寝るときに普通に上向いてたらいいけど、こう横向いてね寝るときにはこう息が吸い込みづらいとかっていうふうにも言ってたんで、やっぱ呼吸器系に何かあるんちゃうかなって感じですよね。まあ、人の心配してる場合はあらへんのですよね。 あとねそのお迎えのおじいちゃんなんですけどね、病院のこの三種の神器と言われている車椅子、点滴棒、尿器って、まあ、昔は死瓶とも言われてましたけどね、その3つがあるんですけども、うん、まあ、もう勝手に僕が言ってるだけかもしれないですけどね。でどうやらそのうちの尿器っていうものをねお使いになられておられましてですね、
まあ、使うたんびにこの使用音が聞こえてくるんですね。これ夜中に使われたらその使用音がねシーンとしてるよ、部屋中に鳴り響くんですよね。あ、シーンとしたのがしてないわ、いびきでうるさいですわ。隣からこうグガーグガーで、お向かいからちょろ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 ってね聞こえてくるんです。聞こえてきますよ。いや、まあそのほんでね、その奥の一番奥の人がね、夜中じゃないか、消灯時間で電気が消されて、でそこからしばらくね、なんかブツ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 喋ってるんですよ。多分電話してるんでしょうね。日中もでね、昼間明るい時間でもこうなんか車関係の話してたんですよね。タイヤがどうとかってね。あとはそのね、夜は夜でその車の車種のことを言って、それがどうとかあれがどうとかっていう話をねされてましてね、そのブツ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 の音がすごい聞こえてて、だいぶ、まあ、それも睡眠妨げるちゃう原因になるかなと思うんですけど、周りの人もねきっと聞こえてると思うんですよね。なんかいびきとかやったらね、まだ歯ぎしりもしゃあないですけども、このブツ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 喋ってる声がもう明らかに電話なんですよね。ね、独り言、あ、寝言か、寝言やったらあんなにはっきりとしたね、長い寝言のセリフ回しといいますか、そんなんやったら逆に才能やな、すごいなって思いますけど、ね、なかなか言うのはねいませんけどね、きっと、電話やと思いますね。電話切られへんかったんかな、もう消灯やから切るわなって言って切ったらねいいのに、それがねこういう風に談話室に来て電話してたら普通の声で喋れるんですけども、こうね電気消して静かな、まあ、静かじゃないですけどいびきがすごいんで、ね、そんなところでこうこそこそもしもしなんとかかんとかっていう風に喋るんやったらね、他の人のことも考えてこういう風なところに来てくれたらねいいんですけどね。でもあんまりでも遅くなりすぎたら怒られますけど、でも僕もその夜は夜で11時ぐらいまでね下の子見慣れてるからね、その時間ギリギリまでギリギリぐらいに買い物とか行ったこともありますから、起きてる分に関してはもう怒られへんと思うんですけどね。まあ大人なんでね、その小児病って言ったらもう寝なさいって言われるかもしれないですけども、行ったことないんで分かんないですけどもね、えねえ、なんかこう外に出るなりして、電話の場合はやっぱ外に出てねしてほしいですねって思いますね。マナーを守ってしてほしいですけどね。ね、次はどんな音が聞こえてくるんか分かんないですけどね、ねえ、いつ収まるんかどうか分からんけど、まあね、メンタルを鍛えるような気がしてます、ね、まあ、今日はそんな感じでした。最後まで見ていただきましてありがとうございました。この動画がいいと思ってもらいましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。本日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。僕は元気です。